の米子ちゃん、嫁より不倫相手の方が大体可愛い。よろしくお願いします。ライフです。よろしくお願いします。ということで今日なんですけど、タイトルにもあるんですが、今日はですね、まったりちょっとデート企画ということなんですが、ゲストの方がですね、僕の YouTube で初めてのマエスさんの嫁です。はいはい、ヒカルの兄貴のマエス。まあ、本当は血つながってないですけど、カノオ姉妹と一緒で。奥様登場していただきました。よろしくお願いします。はじめまして。よろしくお願いします。マエスの動画でも顔は出してないんで、一応モザイクのままでいきます。はい、で、奥様から DM 奥様から DM いただいて、はい、前さんが全然やっぱりその相手してくれへんと、女子として見てくれないと、あいつ攻撃力強いな名前出しただけでやっぱ膝がブルブルするもんなんで、どうなんですか、仲良くしてるみたいですけど、いやいつもお世話になってますっていうね、最初は DM でね、やり取りさせていただいて、あのステアカで、はい、やりで、ね、やっきはって、いや、こうですよ、こうですよ、みたいな話してるうちに、ほな、よかったら東京来てくださいよと。まあ、東京どんな感じですかってことで、まあ、今日一日普通に真面目にデート、はい、やっていければなってことで、少しでもストレスの発散なんかね、なればということで、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、で今日なんですけど、実は、ね、カメラさんの方提供入ってまして、はい、こちらなんですけど、また、ね、例のことがオブスボットのタイニー2ということで、これすごいのよ、ほんまに、あのこうついてくるよ、こうやって、すごい、こうついてくる、カメラついてくるでしょ、ほんまで、こうやったらこう戻るんよ、こう戻るでしょ、はい、こう戻ってくるよ、はい、ついてくるでしょ、はい、すごいでしょ、はい、まあ、ということで、今日はあのデート企画、これやっていきますんで、まあ、真面目にやっていく、おふざけなし。あ、おふざけなし。おふざけなし。これ真面目にやってきますから。はい。はい、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。じゃあちょっとデートということで、はい。はい、よろしくお願いします。お願いします。波的にこっちかな。流れ的に。これでもどうなんですか。まずそもそも体の関係は今もあるんですか。バリュー以来ちょっとないですね。あ、バリュー以来ない。はい、バリュー以来やったらもう5年ぐらいないんか。やっぱりあの騒動は大きかった。そうですね。実家の方にね、石投げに来たりとか、特定されたりとかね、マンション、ね、あの、ボロ屋、お前のところのボロ屋、あれ、特定されたとかありましたもんね。まあ、いろいろあったので。だからそれでやっぱりなかなかちょっと体の関係も、まあもう子供も生まれたし、みたいな時期やったし。ご無沙汰ですね。ご無沙汰なんや。あいつはどのぐらいのペースで帰ってくるんですか？月1とか。月1はパパしに来るんや。デートみたいなことないんですか？全然ないです。デートないの？はい。マエスさんデートないの？それあかんで、それマエスさん。デートしたらな、奥さんと。そういう行事ごとで、いわもう言うたらクリスマスじゃないですか。はい。うん、まあ、ちょっと肩もか。クリスマスじゃないですか。でクリスマスとかそういうののプレゼントとか行事ごともなし？なし。マエさん、それはあかんで。マジで。それはちょっとあかんよな。そうですね。プレゼント。ほな、でも、ツリーの前でちょっと記念撮影とかする？ああ、ありですね。あり？ツリーの前で。うん。お前めっちゃ幅寄せてこいへん、俺に。お前めっちゃ幅寄せてくるよな。まっすぐ歩かれへん。ちょっとここで前で記念撮影。どう？カップルっぽい。はい、カップルっぽい。いい感じ。デートしよう、表参道ってここはやっぱりその一応おしゃれとされてる界隈で、ブルガリー以外の全てのブランドも入ってるんですよ。ここはヘルメスとか全部入ってまして、全てのブランドが入ってますね、ここは。なんで買い物にもいいですし。お前話聞いてる？話聞いてる？あんまり、まあ、田舎もんやもんな。兵庫の田舎から来てるから姫路な。ちなみにブランド一番何が好き？グッチが好き？はい。あ、グッチ一番向こうやな。うん。すぐ目の前シャネルやから、シャネルって言ってくれよ。シャネルです。はい。シャネルが好きと。なるほどな。はい、おもつさんとのデータがどんな感じかっていうので、はい。はい、それもちょっと見ていければなと思うんですけど、まあじゃあ、あ、シャネルがフェンディに変わってるかな、これワンちゃん。違う？フェンディこんなのなかったもんな。フェンディここにできたんや。なるほどね。はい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 。これディオールで。シャネルで何か買うじゃん。買います。クリスマスやし、奥さんだってそんな〇もしてへんし、プレゼントもないんやろ。ないですね。きついやん、はい、いや、ここがもう夜はライトアップされてめちゃくちゃきつい。で、この目の前、ここが表参道ヒルズっていうところで、まあ、ここはだから原宿とかその辺。あ、シャネルマジ閉まってるんじゃん。
現在、シャネルオムサンドは何でもいい限定ブティック。ちょっとじゃあシャネル行く、はい、シャネル行く返事しろや。しばくぞ、毎週やめても。毎週やめてもしばくぞ。じゃあ行こう。普段でも奥さん仕事は何してんの？ディフェンスしてます。メンス、あ、メンス、はい、あ、まあ、流行りやからな、流行りやからな、そうですね、うん、店行くわ、ちょっと姫路の方な、姫路の方で、ああ、なるほどね、はいはいはい、それええや、ここですか、もうちょっと奥、あ、もうちょっと奥、行きましょう行きましょう、せっかくやから、もう奥さんもさ、綺麗ね、やっぱり前さんがイケメンやからな、まあまあそうですね、認めたくないけど、一応あいつイケメンや、いや、じゃあね、じゃあね、あいつの兄弟顔ちっちゃいの、あ、まあそうですね、まあぶっちゃけあいつは顔普通やけど、あれがイケメンってやっぱなるよ。1.5 割増しなるよ。あれは生まれ持ったもう骨格やもん。才能。そう。あれがね、ちょっと別格なんよ、他の人と。そこが得してるよな。うん、別にヒカルなんか普通の顔やのに、あれでイケメンってなってるもんな。うん。そう。サンデルちょっと並ぼうか。もうここ撮影だけにはちょっと切っていこうか。はい。じゃあこれとサンデルで買っていこうか。お前何買ってんの、しばきますぞ、失礼しました。普通に失礼しました。ここ、あ、ここね、僕大好きな卵ポーク屋さんで、ここめちゃくちゃうまいから、大体東京の人もこれここで買って帰るみたいな、そうそうそう、ここ大好きなところで、これで買ったら今食べたらよろしいわ。あ、ごめんなさい、田中さん今大丈夫ですか？大丈夫です。いいですか？ちょっとだけ。はい、はい、すいません。ありがとうございます。今の、YouTuber の、あの、ヒカルくんっているじゃないですか。ヒカルくんの兄貴で、前さんっているんですよ。はい、の奥さんなんですよ。奥さんが東京に来てて、それでちょっとデートしようみたいな企画なんです。あの、ちょっとなんか適当にもらっていいですか？はい、はい、もちろんです。1、2、3、4、5人分ぐらいですかね。5人分。適当に、はい。はい。4種類入ってる箱で。そうですね、なんか大きいやつ大丈夫ですよ、はい、はい、もうこういうなんか、はい、任せます、ありがとうございます、結構いろいろコラボされてますもんね、いろんな期間限定で、はい、やってます、初めて来た、初めてです、初めてですか、初めてです、あ、マジかすんな、でも可愛いですね、やっぱ、いやいやいや、圧倒的に可愛いですね、今日も久しぶりすぎますね、久しぶりですね、はい、確かに久しぶりですね、痩せましたね、本当ですか、はい、キュッとしましたね、なんかやっぱ芸能人すごいな、うん、日々若返るわ、はい、ね、まあ、え、初めましたやろ、初めました、マチクソ可愛いな、いや、やばいやろ、やばいす、今まで俺の動画に出てる女の子がクソに見えるやろ、言うな言うな、誰も出てくれんくなる、確かに、すいません、それごめんかけます、本当に、はい、いい、とんでもない、ちょっと待ってますんで、すいません、はい、ここね、美味しいんですよ、結構来てますよね、結構来てるよ。なんだってヒカルくんの動画でもやってるし、俺の動画でも何度かやらせていただいてるし、それこそあの旦那さんが大好きです、ここ、旦那さんが大好きで、知らない、うん、知らないです、知らないです。旦那さんとのことをいろいろ聞きたいんですけど、なりそめは別にいいやんか、はいはい、一般人の時に付き合ってるから多分普通やね、はい、多分こいつしょうもない話するからではなくて、弟さんが本当はねあれやけど、兄貴もねやっぱりすごい技を持ってるというか、裏方としてはどうなんだろう、そうやって有名になってるところを見てて横で、いや、でもすごいなとは思いますよ。あ、え、それで言うと定番の質問で申し訳ないですけど、お金ってどうなってるんですか？私はちょっと管理してないんで、え、全くわかんないです、前さん管理、はい、あ、そうなんや、はい、前さん管理やって、まあ、前さんその辺管理とか裏方ができるんかな、散財するイメージないもんな、確かに、あともう一個いいですか、やっぱりそのモテはると思うんですよ、その言うとかでやっぱ人気やから、そうですね、でその時のなんかちょっと怪しかったんじゃないかってエピソード欲しない、あ、それ欲しい、なんかないですか、そういうちょっと浮気みたいな、バレたでみたいな、いやでも私が鈍いっていうのもあるかもしれないですけど、あるよ、ただ LINE とかはやっぱ、はい、でもわかんないですよね、やっぱそれだけ連絡とかも来ますし、わかんないっていうのはありますけど、わかんないはあるか、そうか、わかんないわ、じゃあ分からせろか、前さんはそういうのないんじゃないの、ないと思いますけどね、うん、俺はうさつけへんけどな、一回みんなでバーで飲みに行ったけど、まあまあ酔っ払ってたし俺らも、うん、普通に飲んで終わったけど、普通になさそうやけど、どうなのね、なさってはいますよ、
ってはいる。まあまあそれはモテはるしね。だから東京で一緒に住めへんの？俺それいつも思うねん。まあまあそうっす。俺嫁子供東京に来てるやん、はい、俺ら毎日会いたいけどね子供と、うん、ってならへんの？マイスはならないみたいです。それすごない、うん、なあ子供と毎日会いたいならへんってすごいよな、うん、あいつこれで一生やっていくつもりだもんな。10年とか。だからいつか呼ばなあかんやん。ほら今呼んだらいいのにな、うんうん、地方やったら大変や幼稚園ヒカルさんとこの息子やみたいになって。俺もよう言うけどさ、東京でもそんなれへんやん。相手にされへんもん、そんなん。そんじゃそこらの YouTuber ごときだと。それで言うと東京に来た方がいいけどな。東京に来た方が意外と人目につかずに暮らせるんですよ。地方だと目立っちゃうでしょ。そこの学校で多分下手したら一番有名な家族でしょ。なあ、それがあるから来たなと思うけどな、うん、な、うん、東京がいいよな、うん、またご飯行きましょうよ。行きましょう。みんなでご飯会的なこと、ね、いつも口約束だけやねん。ご飯行ってくれへんの。ご飯行ってほしいよ、1回ぐらいな。お願いしますよ。はい、ランチが朝食でいて。ランチでした。はい、ランチ。お願いしますよ、本当。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。これがね、ほんまにうまいんよ。これほんまに、後で食べて、ほんまに皆さん。食べて、ほんまにうまいから。じゃあ次は、ビタンにする？ビタン、はい。ビタンにしよう。なんか買ったらね、やっぱ、わざわざ今日来てるからさ、かわいそうやん。遠いっすからね。夜は俺、東京秘密基地紹介してるから、うん、ベロッベロ舐めてもらい。ビトン行って買い物してそれで解散しようか。はい、まあまあまあ、うん、それ長いしてもしゃあないしさ、人目がすごい盗撮されてもさ、やっぱ、はい、マイスさんのね嫁ってことでね、一瞬アットマでしたけど東京の雰囲気味わえてもらいました。はい、すごい。当時のなんか若い時のデートしてる時のこの高揚感というかドキドキがね、また戻ってきたらいいんですけど、これがなんか夫婦の中に繋がればねいいんですけどね。なかなかね。そうか、我流騒動以来してないんか。それはちょっときついな。そうですね。本来は銀座とかもねあるし、銀座6とか、はい、あとはまあちょっと年齢若いけど渋谷とか、あとは六本木はまあちょっと買い物はないですけど、六本木ヒルズっていうのがあるぐらいで、まあ、あとは飲み屋街で西麻布とかあるんです、東京は、はい、まあいろいろあるんで見てもらったらと思うんですけど。はい、ということでね、なんだかんだデートしてきまして、ルイ・ヴィトンの方にちょっとこれ入っていこうかなと思います。やっぱり何か買ってあげたいというか、なんかクリスマスっぽい、なんかね。はい、まあそうですね。可愛いの買いましょうよ。はい、はい、ということで、行きましょう。はい。はい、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 買いました、買いました。彼女に、ね、何がいいってことで、はい、一番やっぱ思い出になるものがいいってことで、はい、あのぬいぐるみにしました。ぬいぐるみ、ビトンの可愛いクマのぬいぐるみがあるんですよ。はい、はい、はい、それを、はい、回していきます。なんか袋も可愛い感じです。なんかこういうなんかクリスマス仕様みたいな。普段だってオレンジじゃないですか、ビトンって、うん、ね、クリスマス仕様でいいんじゃないですか、はい、ね。広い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 。まあでも良かったんじゃない、はい、クリスマスなんかいい思い出になったんやったら、はい、まあね、あのまたマイスさんもね、家族ぐるみでもしお付き合いいただければ、ぜひ東京の方で皆さんで一緒に会食とかね、ホームパーティーとかね、ちょっといろいろ冗談言いましたけど持ってますんで、また今後とも奥様の方も旦那さんもマイスさんによろしくお願いします。はい、こちらこそよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。本当にすげえこれ。これすごいね。これ一人でも撮れるね。おーすげえ。どこまで行くんこれ。あ、すごいな。360度かめっちゃ行くやん。あ、めっちゃ行く、めっちゃ行く、めっちゃ行く。すげえすげえ。あ、ついてくるわ。めっちゃついてくるわ。おー、すごい、カメラめっちゃ動くやん。なるほどな。
おお、すごいやん。おお、すごいねこれ。聞いた。ああ、これすごいね。これ一人でも取れるね。ああ。美梦，龙族后裔誓要去显东方的威风。